方よろしくお願いします。はじめまして、大山と申します。最初ですね、拝見したときに特定の政党の方かなと思ったんですが、そうじゃないということでお伺いをしました。そうですよね、こんなめちゃくちゃなもの、箸にも棒にもかからないものをですね、適正な法案だというふうに言って国会で税金を垂れ流してで決めるっていうこと自体の方がやっぱりおかしいと思うんですよ。多くの切り口があると思うんですね、この問題。これ本当に適正な法案なんでしょうか。結果から申し上げればこれは適正な法案ではないと存じます。ですから現在国会では720名の国会議員があるわけですが、ちゃんと国民の声を公正にやっていただきたいというふうに思うんですね。それには法をもっと弁護士以上に勉強しなきゃいけない。弁護士を凌駕するぐらいのですね、法知識を持った国会議員が今いないんじゃないでしょうか。この問題に関しては砂川判決ですか、自民党の中心の河村さん、あの方は弁護士というふうにお伺いしておりますが、とても暗黒たなことをおっしゃった。あれは全部どなたでもインターネットでご覧になることができます砂川判決です。あれを自民党や公明党が今根拠にしておるわけですね。しかし実際にあれは的外れで本件とは全然合っていないということは、私たち国民を苦しめるような根拠にはなっていないということですね。と、またその逆はあるかといったらば、あるから今日バイクをくださっていただいたということでございます。昭和28年の6月の17日の最高裁大法廷の正当公務の要件という判例が出ております。昭和28年ですから砂川判決よりも先ですね。これは何か一言で言ったらば、私たち日本国民の人権を守る悪しき政治家や悪しき官僚の人権侵害事案から我々を守ってくれるための判例が出てるのに、読売や朝日や毎日や産経もそうでしょう、ありとあらゆるテレビ系、新聞社系、何も言わないのはけしからんと思うんですね。今日主催者の方々には本当に感謝します。これ言わないとですね、知ってる人は知ってるんですが、テレビで、これが流れなければ、我々国民は憲法の59条の1項も知らなければ、97条も知らなければ、そして98条の1項も全部知らないで、主張しないで、安倍さんや麻生さんの言い分が通りましたよ、適正にということでされてしまうんじゃありませんか。皆さん、これ、こういうのいいんでしょうか。もし全部譲って安倍さんや麻生さんのやってることが適正で同期にも、合致していてっていうんだったら、これはしょうがないかもしれませんが、そうではなくて、憲法の59条の1項には皆さんこう書かれておるんですよ。法律案というのは憲法に特別の定め書きがある場合には衆参では議決できないんですよ。このことを誰か言いましたか。720名の国会議員、あるいは学者、弁護士言いましたか。今私が申し上げたことは、私は元会社社長でございますが、今どこの政党にも入っておりません。これを見れば、憲法の条文を見れば、誰でも公正に分かることじゃないですか。憲法の59条の1項、今からだって、これ皆さん、新宿ご通行中の方々あると思うんですね。戻られたらば、まず見てください。そうなると、ニュースステーションだなんだかんだ、私は今日出します、名前を。読売漫才もそうですよ。インチキ報道でお金を稼ぐんだと申し上げたい。それでこれ、私、しっかりでした。女性の方。すみません、お話を続けさせていただきますが、申し上げたいことは、これは法律案とは言えないものなのに、安倍さんや麻生さん、自公政権などは我々を、騙す形でやっているということがけしからんということなんで、この中で、国会議員と知り合いの方もきっとおありだと思うんですね。だったらば、内容から不適正な法案ごときのようなことで内容を審議しちゃだめじゃないですか。まずその前段階で、これは憲法59条1項や98条1項によって適正な法律案の要件を具にしていないから差し戻しなさいと。安倍さん、麻生さん、これはまるで子どもの落書きのような、もうなんていうんですか、箸にも棒にもかからぬ法律案ではないものですから、
このようなものを、最高権威の場所に持ってくるなと。憲法の定めによってこれは無効取り消し、これがもうあらかじめ決まっているものですから、まずは、取り消しをしていただきたい、撤回をしていただきたい、そしてもしこれが適正な法律であるというんだったら、その時初めて720名の国会議員で審議をするべきものだと存じます。今日これだけ最後にもう一度言わせてください。皆さん、憲法98条の1項、99条だけじゃありません。98条1項の方がむしろ大切なんです。それはなぜかといったらば、憲法に違反した法律や命令や消勅、その他の一切の公務というものはですよ、憲法に違反していた場合には全て無効取り消しだと書かれているからです。無効取り消しなものをですね、なんでできたというんでしょうか。私は一昨年から義憤に駆られてマイクを取らさせていただいております。なぜって、いかさま法案でですね、これがまともな法案が1本できたなって言われたらば、これは日本の恥だからですよ。適正なことをやっていただかなきゃ困る。だから今日お話をさせていただきました。憲法の98条1項と憲法の59条の1項で、これはあらかじめ無効取り消し差し戻しが確定しておるものでございますから、どうぞ皆様お力をお貸しください。ありがとうございました。ありがとうございました。最後のリレートークの人になります。今日は初めてネットを見て参加してくださった女性の方が同年代ぐらいかなお願いしたいと思います。はい。本日初めて参加させていただきました青木と申します。今まで小さな頃から絶対戦争は反対だって戦争しない国っていうのをずっともう私たちはそれが当たり前だと思ってました。で、憲法9条があるから絶対私たちはもう安心だっていう気持ちでずっといたんですが、急にこんなむちゃくちゃな法案が出てきて本当に正直びっくりしております。で、それでもそれを押し通そうとする安倍政権を私はもう許せません。でもう私たちが今できるのはとにかくもう反対していくこと、少しでも私たちができることを声を出して反対だっていうのを伝えていくことがすごく大事なんじゃないかと思います。皆さんぜひ少しでもその気持ちがある方は時間がある時でもいいのでご協力をお願いいたします。また8月の31日8月の30日に行いますので、でもぜひ皆さんご協力をお願いいたします。お願いいたします。それでは私の質問形式にしたいと思います。この若い世代の人たちが今戦争法案どう思ってるかちょっと聞いてみたいと思います。私戦争法案って言ってるんですけど、この日本のこのなんていうかテレビとかでは安保法制とか言ってるんですよね。そのことに対して平和安全支援法、国際平和安全支援法と言ってるんですけど、それに対してなんかちょっと戦争法案って言ってるんですけど、なんか矛盾とかって感じますか？矛盾は本当にすごく感じてます。特に私たちが別に何かされたわけでもないのに、他の国がされたからといってすぐにそれを協力するようなことをするのは本当に間違ってると思います。日本はそんなことをする国じゃないです。皆さんもそう思ってると思います。なのですごくもうそれは矛盾だらけだと思います。で本当に今若者たちがすごい立ち上がってきて、いろんなところで学生の子がデモをしたり、この前高校生の子がデモをしたりとかしていますよね。でまた私たち大人も今すごく立ち上がって怒っているんですけども、これに対してなんか同じ若者として何かこうしなきゃいけないんじゃないかなって思うのと、あとこれからこんな風にして運動を盛り上げていきたいなとかってどう思ってますか？そうですね、今はもうツイッターだったりとか、どこでも自分たちの声を発信させる場所って本当に身近なところでたくさんあると思うんです。だから少しでもそういった身近なところからでいいので、 LINE とかそういうところでもいいです。小さいところでもいいので、とにかくみんなが一致団結することがすごく大事なんじゃないでしょうか。でそれを見て少しでもこういった参加していただいて自分の声を発信していっていただけたらいいなと思ってます。
最後に安倍政権に一言お願いします。もう安倍政権は終わってない、終わり。それでは安倍政権終われということで、私たちも一緒に頑張んなきゃいけないですね。なんかちょっと元気が出てきました。本当に今彼女が言ったのと同じようにやることいっぱいあると思うんですよね。今昔と違って、昔はねなんか緊急行動とかだったら一生懸命電話したりとかしなきゃいけなかったですけど、今はもう Twitter、Facebook、その他もろもろ街頭に出ちゃえばいいですし、やることは本当何でもあると思います。私たち恒例の最後の歌を歌ってそろそろ終わっていきたいと思います。じゃあちょっとまだなので少しお話をしたいと思います。ですね、総型レコード実行委員会というのを皆さん聞いたことがあるでしょうか。もし聞いたことがなければご通行中の皆さん、ぜひ携帯でもいいので総型レコードで調べてみてください。またローマ字で総型りで検索すればポンと出てきますので、ホームページを見てください。そこに、デモや集会の情報だけではなくて、おうちでもできるやり方がいっぱい書いてあります。またチラシもダウンロードできます。ポスティングのやり方もポスティングのデータも入っています。ポスティングといって皆さんこれぜひ後でやってもらいたいんですけれども、お家の近くのポストにチラシを入れていくんですね。こういう方法もあるんです。昼間やるのはちょっと勇気がいる方はぜひ夜闇夜に紛れてポストに入れていってほしいんですけれども、そうやって宣伝していく、できることは何でもするってことをやっていかなければならないと思います。宣伝でした。じゃあ歌をお願いします。